いてくださって嬉しいです。こう何かこうやりたいなって思われてることがあったら、まずはちょっと始めてみるっていうタイミング良き時にやってみて、でそのことには今の自分にとってどうかなっていうその感じをこう感じて見られて、そして心地よいなっていうふうに思われたらまた続けていただくっていうようなやり方でいいかなっていうふうに思うんですけれども、本当にこう私たちはもうこう何かこう完璧なものをこう目指そうって思いがちで、結構理想も高くって、こういうふうにできたらいいなっていう望みも高い方が多くいらっしゃると思うんですけれども、本当に 60% ぐらいを目指していくっていうところがいいのかなっていうふうに思ってます。私もなかなかこういろんなことが長続きはしないんですけれども、唯一続けられているのがこの YouTube のライブ配信や動画配信かなっていうふうに思ってるんですけれども、自分なりのその記録を伸ばしていくっていうところを楽しんでやっているのと、皆さんが温かいメッセージをくださるので、そこがすごく励みになって、そして楽しんでできているっていうところがあるんですけれども、この唯一続いている動画配信でこう継続のコツをもしお伝えできるとすれば、やっぱり自分なりにこう何でもいいので、私は動画の本数を増やすっていうところを目標にしているので、毎日配信するたびによしできたなっていう気分になるんですけれども、あんまりこう完璧の完成度の高いものを目指そうとすると動画の配信ができなくなっちゃうので、もう今日この時この瞬間の即興の音楽に乗せて今のメッセージをお伝えするっていうところを決めて、あとその動画の完成度とか質はどんどん良くなるだろうっていうふうに信じて、まずは記録を伸ばすっていうところをやってみてるんですけれども、そういう自分なりの何かこう他の方には分からないかもしれないんですけど、毎日積み重ねることで必ず増えていくものがきっとあると思いますので、そういうのを励みにされると何かこう続けたいことの継続へのモチベーションにつながるかなっていうふうに思ってます。そしてやっぱり何かこう表現するっていうのはすごく楽しいことですので、何かご自身が心地よい方法で何でもつぶやきでも何でもいいんですけれども、ノートに書き出して見られるとかそういうことでもいいんですけれども、何かこう内面にあった思いを誰かに伝えたり、表に言葉にして出していく、絵にして表現するなど、ご自身にとって一番いい表現方法で内面世界を出していくっていうことで夢の実現が近づいていくんじゃないかなっていうふうに思ってます。嬉しいです。皆さんありがとうございます。では次の曲は皆様への感謝の思いを一曲に表現したいと思います。Thank you.
ありがとうございます。